落ちてしまった天使の僕を、ある勇敢な二人の冒険者が救ってくれた物語のはずだったのに、なんでいきなりこんなお店に行くんですか！スケベが大好き。いや待ってください。僕そんなところ行ったことも、というかしたことも。お、なんだ、初めてか少年。俺たちはな、あらゆる種族とエッチするためにありとあらゆる場所に冒険に行くんだ。ジャングル、海底、砂漠、雪山、ダンジョン、そこに可愛い子がいるなら天界でも魔界でも俺たちは行く。テレビアニメ異種族レビュアーズ、2020年1月11日から放送開始。ありがとうございました。また来てにゃ。ああ、やってしまった。ありとあらゆることを全部